やりましょう。皆さんこんにちは。南米のアンデスの方の音楽をやっておりますミルカと申します。よろしくお願いいたします。暑いですから水分補給を取りながらしながらお聴きになってください。よろしくお願いいたします。では1曲目は、ボリビアの曲で、草吹きの家という曲をやらさせていただきます。よろしくお願いいたします。
それでは続きまして皆さんご存知の曲をちょっとやりたいと思います。コンドラ飛んでいく、これはペルーの曲になるんですけれども、サイモンとガーバンズが歌って有名になりましたけれどもね、本当はアンデスの方のメロディーなんですね。コンドラ飛んでいくエロコンドルパッサーをお送りいたします。皆さんあまりアンデスの方の曲、コンドラの飛んでいくがねご存知だと思うんですけれども、なかなか見慣れないね楽器がありますので、ちょっと楽器のご紹介だけさせていただきます。一番向こうですね、笛を吹いて、普通の笛みたいですけれども、ケーナと申します。竹とかですね、向こうのアッシ
を素材にした、木の笛もあるんですけれども、尺八に、似た、そっくりな構造ですね。尺八と同じ、原理で音が出るという。竹をちょん切って U 字型に削ってしたらですね、非常に単純な笛です。吹いてる人も単純ででちょっと音を出していただけますか。こういう音がします。それからもうその横ですね、管がいっぱいついてるのがありますけれども、これは三方ニャと言います。現地の言葉でシークとも言いますけれども、はい。要するにですね、一つの管に対して一つの音しか出ません。ビール瓶を吹く原理で音が出る、そういう楽器、三方ニャという楽器です。後で、また出てまいりますけど、それでは続きまして曲の方で、これもまた皆さんね、割とご存知の方が多いんですけど、花祭り、最初日本ではシャンソンで入ってきましたけども、これも実はアンデスのメロディーです。花祭り、アルゼンチンの曲ですね、お送りいたします。どうもありがとうございます。花祭りという曲でございます。続きましてちょっとしっとりした曲ですね。これもボリビアの曲なんですけれども、リャキ・ルナ、悲しい人という曲です。ください。
ボリビアの曲で「リャキルナ悲しい人」という曲でした。続きましてちょっとねまた楽器紹介をさせていただきたいと思います。真ん中で今女性が叩いております太鼓、普通の太鼓に見えますけれども毛がはみ出てますよね。実はねこれね毛が生えてるまんまなんです。こちら側が牛の皮、それから後ろがですね、リャマというアンデスの方のね動物ですけど、ラクダ科の動物ですけど、リャマの皮をそのまま使っております。ボンボという太鼓です。それからその隣でね今ちょっと不思議なものを持ってますけど、何だと思います皆さん。答えてました。近いですね。ちょっと違うんです。実はですねこれヤギの爪なんです。ヤギの爪をポロポロ抜け落ちたのを拾ってですねこうやって集めるとシャッシャというこういうね乾いた非常にいい音です。チャフチャフ、振るとチャフチャフっていう音がしますがチャフチャフと申します。それでは、続きましてまたボリビアの曲ですね。我々ちょっとアンデスの音楽と言いながらボリビアという国の曲が多いんですけど、季節外れですけどね雪が降る、ですねアンデスの高地、3000m 級のところにですね皆さん住んでるんですけども、そこにね雪が降る様をね、歌ったというか演奏、そういう曲ですね、雪が降るという曲です。
どうも、雪が降る、実はですね、この今、3部構成になってまして、真ん中の曲はですね、実はスマックプニという、ボリビアの風雅と呼ばれる伝統的なメロディーなんですね、それを今、ミックスして、ちょっと演奏させていただきました。じゃあちょっと楽器紹介をね、今ずっと私と彼がちっちゃなギターみたいなのをね弾いておりますけど、これね、ウクレレみたいに見えますけれど、後ろはこうなってます。これちょっと滑り止めゴムを貼ってるんですけど、木彫りのこういう丸い形ですね。でこれね、アルマジロの甲羅をそのまま貼った楽器もあります。チャランゴと申します。音のやつがね、ウクレレにそっくりなんですね。ここまではウクレレとそっくりなんですよ。で、あと下に1本もう1本ね、ついてるんですけど、チャランゴと申します。で、このね、次の曲は、このチャランゴと、そして、隣にね、楽器紹介しませんけど、ギターです。クラシックのギター、クラシックギターですけど、このクラシックギターと、あとサンポーニャ、先ほど紹介しましたサンポーニャの、曲で、レーニョベルデ、緑の大木、緑のですね、大きな木がバーッとね、どんどん生い茂ってくる、そんなような曲であります。じゃあ、レーニョ行くの。ちゃんと打ち合わせをしたのに、レーニョベルデ来ますので、よろしくお願いいたします。どうもありがとうございました。レーニョベルデ緑の大木という曲でした。それではですね、ちっちゃなお子さんもいるようですけど、ここでね、日本の曲をちょっとやりたいと思います。隣のトトロより散歩、ね、お姉さんが歌いますから、ちっちゃな子供たちももし歌えるようだったら歌ってくださいね。よろしくお願いいたします。アルマジロっていう動物の剥製も今使います。いいですか？はい。
今ね冒頭にちょっとお話がありましたけど、そのアルマジロ、実はねこれアルマジロの本当の剥製です。これをね中をくり抜いて、マトラカという楽器なんですけどね、ヒッヒッと鳴るようにしてます。これはですね、実は南米の方でも黒人の方々が奴隷として連れられてったんですね。でその方たちが足に鎖をつけられてて、ガシャッガシャッ、その音をね、模した、楽器なんです。この曲をね使った曲でね、ラ・マリポーサ蝶々という曲、これもねボリビアの曲ですけれども、演奏させていただきます。手拍子いいの？ですね、途中で手拍子足拍子ちょっと入れてほしいんですけども、できるかな？ちょっといきましょう。Con las manos, con las tacos, don, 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 viva la fiesta. というのが、もう一回いきますか。Con las manos, con los tacos, 足、viva la fiesta。こんな感じです。はい、皆さん上手ですね。一つよろしくお願いいたします。ありがとうございます。どうもありがとうございました。皆さんお上手ですね。
それではちょっとね、衣装の話をさせていただきたいと思います。我々こちら4人男性がね着てるこのチョッキみたいなこれチャレコと申します。あ、一人着てませんね。もう退職間違いの方なもんで脱いでるようですけれども、チャレコと言いまして、アンデス地方のね伝統的な衣装です。それから一番味いいのはこれポンチョです。この暑い中ですね、本当に暑くてもダクダクです。なんか汗が本当に死にそうな感じになってます。これもね伝統的な衣装のポンチョでございます。それから女性が着てるこの華やかな衣装ですね、アンデスの方の、色使いっていうのは非常にレインボーカラーとかですね、非常にカラフルなんですね。で、彼女が着てるのはポトシ地方の伝統的な衣装なんです。で、これはなんかお祭りの時にこういうものを着るという皆さんお考えだと思いますけど、普段からこういう格好をして、帽子はどうかなと思うんですけど、帽子はちょっと違うんですけどもね、農作業とかもするようであります。帽子はね、実はね、これ硬いんです。向こうでね、喧嘩祭りっていう本当に殴り合う祭りがありましてね、それのヘルメット代わりになるんですね。そういう衣装です。ではその今ポトシの伝統的な衣装を着てる、彼女が最後に歌を歌いますので、日本名では「泣きながら」という題名ですけど、現地の言葉では「ジョランドセフェ」これはですね、ずいぶん昔ですね、ランバダという曲が流行りましたけれども、これ実はヨーロッパのバンドに盗作されたんです。南米の方のカルカスという曲が作りましたこのジョランドセフェ、これが本物でございます。それでは泣きながらお聴きください。
どうもありがとうございました。以上で、終わりなんですけれども、皆さんもう一曲聴きたいという顔してます。無理やりじゃないか。自己アンコールでもう一曲だけやります。どうもすみません。それでは最後にですね、本当に、お聴きくださいましてありがとうございました。最後に、ボリビアの曲ですけれど、皆さんとの出会いを祝しまして「出会い」という曲を、送らさせていただきます。エンクエントロス、出会いでございます。Thank you.